はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。今日はですね、田中将大復帰第2戦、ナショナルズ対ヤンキースの一戦をプレイしていきたいと思います。復帰第1戦をですね、完全復活っていう形で、見事に勝利を収めた田中将大の第2戦です。早速プレイしていきましょう。まずは、投球練習ですね。すでにこの MLB 雑誌の方ですね、何度か見ていただいている方いらっしゃると思うんですけども、一応、プレーの方法だけ簡単に説明しておきます。球種はですね、各ボタンで選べます。ストレート、カットボール、スプリットなどがボタンで選びます。例えばスプリットの場合丸ですね。そうするとですね、軌道が出ますので、その軌道を確認して、投げたい場所を決めたらですね、×で投球モーションが始動します。でその時ですね、赤から黄色にかけてゲージが出てると思うんですけど、この赤に近ければ近いところほど球威が強いボールがいくと。で、その時戻り、一回その球威が赤いところの近くで止めた後ですね、黄色い線が出ると思うんですけど、その黄色い線の近くで止めれば止めるほどコントロールがされたボールがいくと。なので一番ベストピッチはですね、赤いゲージのもうギリギリ端っこで止めて、で、あの黄色い線の真上で止めるというのが最もね、いいボールがいくのかなという操作方法になっています。さ早速1番バッターですね、ユネル・エスコーバーですね。まずはフォーシム、ストレートから入っていきましょう。1球目はファールボールですね。で、田中のスライダーはまあどっちかっていうと縦に落ちるスライダーになってますね。空振りを取っています。最後は伝家の宝刀スプリットで三球三振狙いに行きましょう。これはボールですね。高めにストレートを1球放っていきましょう。最後はスライダーを決めていきましょう。ツーボールツーストライクから、いいところに決まったんですが見られました。そしたら最後はね、フルカウントになってますのでストレートで勝負に行きます。これがファールになって、次のボールはスライダーでいきましょう。これが高めに外れて、初回先頭打者フォアボールでランナーを出してしまいました。でランナーを出すとですね、今見ていただいた通りゲージの進み戻りがすごく速くなります。なのでできるだけランナーを出さない方がもちろん投球もしやすいと。これはファールですね。スライダーで空振り三振。さあ続いて、うわ、これは抜かれましたね。レフト前ヒット。これでワンアウトランナー二塁一塁となって4番ジマーランマンですかね。ちょっとごめんなさい、読み方ちゃんと読めなかったんですが、4番を迎えてワンアウトランナー二塁一塁。この日初めてのカットボールです。2球で追い込んだので、まあ1球ボール気味にスライダー振ってくれればラッキーっていうようなボールですね。これで1ボール2ストライク。
今度は同じスライダーを内角に放っていきましょう。ちょっと高めに浮いてしまいましたね。3球続けてスライダー。ちょっとスライダーのコントロールが難しいかな。カットボールはファールボール。そしたら田中の代名詞スプリット。これは落としてますね。ゲッツーとはいかず、もしかしたら今ファーストは先にベース踏んじゃった方が良かったかもしれないですね。さあそして5番のロビンソンを迎えます。ここを抑えて1回の表なんとか。0点で立ち上がりたいところですね。1球外して、このストレートは高め、内角、胸元をえぐるようなボールですね。いいボールでした。そしたら今度はですね、内角低め、ボールでもいいような、いいですね。このストレートを投げた後スプリットで空振りを取りに行きましょう。いいですね、狙い通り。ランナー出しましたが、1回の表田中将大0点で立ち上がりました。でバッティングの方はですね、こちらも前のことにはなってしまうんですが、飛ばしていって、田中の2回の表を見ていきたいと思います。ラモスを迎えます。ランナーがいないと球威をしっかり投げられるのでいいですね。真ん中に行きましたけどファールボール。2球で追い込みました。このスライダーは外角に外れてますね。続けてスライダー、これは低めに外れてる。結構落差が田中のスライダーあるので空振りは取りやすいんですけど、際どいところに投げていくと結構ボールになりますね、見られてしまうと。さあラモスに対しては内角高めの直球で空振り三振。マッキャン、キャッチャーマッキャンの要求はカットボールです。サインどおりカットボールを投げましょう。いいところに決まったカットボール。いいですね。最後はシンカーを要求してますか。ちょっとボール気味にシンカー投げときましょう。真ん中に入っていきましたがこれはファール。今実はパワープロアプリもプレイしてましてですね、そこでくっちゃべってたらポテンヒット打たれましたね。これでランナーが出てしまいました。ランナーが出ると再三言ってるようにちょっとめんどくさいんですね。ここはもうキャッチャーマッキャンの要求通りに放っていきましょう。これは振ってる？振ってるね。そしたらスプリット、これはマッキャンボールでもいいよっていうボールですかね。うわっ、これは綺麗に、おっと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 、ミスが出た。ちょっと送球ミスが出ました。これで2アウトランナー2塁1塁となって、ここはもう確実に空振りで終わりたいんで、ボール気味のスライダーをちょっと1球、これは振ってる？止まってますね。
なので、スプリットで空振りを取りに行きましょう。いいですね。スプリットで空振り三振。これで2アウトランナー3塁2塁となって、どうしましょう。ここもね、できれば空振り取りたいんだけど、これはファールになる。ファールになるね。一塁側スタンドに入りました。これはストレート。マッキャンの要求通りのスプリットを投げていきましょう。これがファール。最後はストレートを選択します。いいですね。空振り三振。ちょっとまずい守備が出ましたけど、2回の表も、なんとか0点で切り抜けました。さあ、依然0対0で3回の表になります。レンドンを迎えました。MLB ザ・ショーの14ですね。でダルビッシュでノーヒットノーランをやったことが実は僕あるんですけど、もうちょっとその時の、面影がないぐらいちょっとしょぼいピッチングになってますけども、ただ田中のポテンシャルはやっぱり高いんで、一つ一つの球種がクオリティが高いですね。で、先ほどちょっと話途中になっちゃいましたけど、パワープルアプリもやってまして、その中で田中将大もキャラクターとして出てくるんですね。で僕は実はそのパワープルアプリで田中将大は持ってはいないんですけど、どうやらオリジナル変化球でエアロスプリットっていうのがあるみたいなんですよ。まあ、それくらいやっぱり田中の代名詞というのがスプリット、このボールですね。パワープルアプリね、やっている方どれくらいいるかちょっとわからないんですけど、まあダウンロード数でいうと1200万ダウンロード達成したなんていう風に出てましたけど、カードがねやっぱ全然いいのが集まらないんですね。スマホゲームなんで、やっぱりカードを集めるっていう今時のスマホゲームの主流通りの作りにはなってるんですけど、そのカードがやっぱり全然集まってこないっていうね。さあ、この回は3人で終えました。なんとかヤンキース打線に奮起してもらって、1点取ってもらいたいとこですけど、依然0対0で、4回の表ナショナルズの攻撃です。これはセンター落下点に入ってますね。そしてラモスを迎えます。まずはストレートか。これはいいとこに決まりました。できるだけランナーは出したくないので、いいですね。ランナーもいないってなると、黄色のあのコントロールの幅がすごく広いんで止めやすいですね。これはセンター落下点。この回も3人で終えられるかというところです。まずは外角低めのストレートから。これはちょっとコントロールが乱れました。続いてはスプリット。これはファーストのファールフライですね。はい、抑えてこの回も三者凡退。
Nationals gone in order. On to the bottom of the fourth now, still with no score. First baseman Mark Teixeira start things off here. 0-0 ですね。メジャーではあの球数制限なんてよく言われてますけど、このゲーム上でも、球数確認しながら投げていく必要がありまして、今田中は62球、これで63球目になりますね。画面左上にですね、それぞれ、ナショナルズ、ヤンキースっていうのが出ていて、0対0、今、点、両チームとも入ってませんので、0対0って出てますけども、その0対0の横ですね、今、5回の表なので、5で表なので、上に矢印がついてます。で、その横にダイヤモンドが書かれていて、今、ワンアウトなので、1個赤い、丸がついてると思うんですけど、その横、今のカウントが入っています。で、その下にピッチズ65って出てると思うんですけど、この65というのが今の田中の球数になってます。で、まあやっぱ100球いくとメジャーだとちょっと多いかなっていうような、まあ、一つの目安にはなってくる球数にはなってるんで、その67、今投げてますけども、できるだけね、球数少ない状態で、回を進めていく必要があります。これは抜かれましたね。センター前ヒット。久々にランナー出しました。ワンアウトなんで、できればゲッツーとかね、狙っていきたいですけど、引っ掛けさせるんだったらやっぱり変化球ですね。これはキャッチャーマッキャンよく取りました。これで2アウトランナー2塁1塁となって、なんとかね、この回、うわー、抜かれたか。まあ、当たりが良かったんでしょうがないですね。これで、2アウトながら得点圏にランナーを背負ってしまいました。こうなるとさらにですね、コントロールつけるのが難しくなってきます。これで追い込んでますので、一回、おいいですね。これはキャッチャーマッキャンが抑えて、この回も0点でしのぎました。なかなかナショナルズから点が取れないですね、ヤンキース打線も。まずはストレートから、これは抑えますね。センター落下点に入りました。当たりが良かったんで、ちょっとね、飛ぶ方向が悪かったら、抜かれてたかなっていうところだったんですが、ライナー性の当たり。これはセカンドゴロです。ロビンソンを打ち取ってラモスを迎えました。で、ちなみにですね、田中将大の次戦16日、イチローとの対戦かと言われてますので、もしね、田中が登板するようなゲームになれば、その状況も、こちらの MLB ザショー実況パワフルゲームチャンネルの方でもお届けしていきたいと思いますので、ぜひぜひそっちの方もですね、お楽しみにしていただければと思います。これはライト落下点に入って、この回も0点で抑えました。
さあヤンキースそろそろ点取ってくれ。これスリーランホームラン出ましたね。これで3対0、球数83球です。メジャーではクオリティスタートってよく言われてるんですけど、何かっていうとですね、7回を3失点以内、これがいわゆるそのクオリティスタートって言われる、まあなんて言うんでしょう、先発投手として最低限の仕事というか、まあ9大点というか、まあ、それがクオリティスタート7回を3失点っていうところなので、まあ、この回田中将大ですね、なんとか0点で抑えてクオリティスタートプラスアルファ狙っていきたいと思います。カウント2ボール1ストライクからカットボールを投げていきます。これはファールですね。これでカウント2ン2、ウィニングショットに選んだのがスライダー、これは低めに外れてフルカウント。マッキャンの要求はスプリットですね。サイン通りにスプリットを投げていきましょう。ちょっとスプリット今日調子悪いのか、コントロールの黄色い線ですね、あれがちょっと狭いんですよね。これは外れました。なのでちょっとコントロールが乱れやすいですね、スプリット。2球スプリットスライダーと変化球2球で追い込みました。ストレートがファール。ちょっと1球ストレート外角に放っておきましょう。おお振ってくれた。これ見せ球のストレートだったんですけど、球威があったんですかね、振ってくれました。そしてバッターテイラーを迎えています。ワンボールワンストライク、ワンアウトランナー一塁。いいところに決まりました。マキアの要求はシンカー、これ空振り三振。先頭打者フォアボールで出しましたけど、ここまで、その後後続三振で切り抜けてます。そしてこれは落下点入るか、お伸びるな、伸びる伸びる、大丈夫かだ。これはツーランホームランか。思ったより伸びましたね。この回クオリティスタートを目指すと言っていたんですが、まあまあ、2点ね、ツーランホームラン打たれましたんで、このバッターを抑えればもちろん9大点は9大点なんですが、まあ、ちょっと悔しいですね。フォアボールでランナーを出してしまったっていうのは。そして今の、テイラーかな、結構伸びましたね。もうちょっと早くボール落ちてくるかなと思ったんですけど、ライトスタンドまで届い、あ、ごめんなさい、レフトスタンドですね、届いてしまいました。そして田中はすでに退いていますので、ゲームの方は最後まで進めていきたいと思います。ゲームはそのままヤンキースが3対2で勝ちましたね。田中が勝利投手なっています。この映像だけ見るとかなりの手投げだな。これは空振り、内角高めで空振り取ったボールですね。田中将大7イニングを投げて6本のヒット、2点を失いましたが、きっちりと勝利投手になりました。というわけで、田中将大復帰第2戦ナショナルズ対ヤンキースの一戦をお届けをさせていただきました。で今ですね、僕の方でプレイしているゲーム、パワープロ、あとパワープロアプリ、そしてですね、この MLB ザ師匠の15、そしてプロ野球スピリッツ、まあ野球もの中心でね、今プレイしてるんですけど、他にも、野球以外のスポーツゲームであったり、そもそもスポーツ系以外のゲームを、僕の方やっていますので、
こんなゲームやってほしいとかですね、そういったご要望ありましたら、ぜひぜひ、コメント欄等で、お知らせいただきたいと思います。あと、このチャンネルのもう一人の実況者、ミカミックスの方もですね、今、クニオくんですとか、ロストヒーローズとかやってますので、次やってほしいゲームとかですね、こんな企画ものやってくれとか、そういうご要望ありましたら、そちらの方もですね、ツイッターあるいはコメント、動画のですね、YouTube の動画のコメント欄等々で、お話しいただければというふうに思っています。というわけで、今回はここまでにしたいと思います。ありがとうございました。